課長は卒業試験、部長は入学試験ということで情報提供していきたいと思いますね。いかがでしょうか。この言葉、課長は卒業試験、部長は入学試験という言葉、聞いたことのある方はどれくらいいらっしゃるでしょうかね。よくマネジメントについて研究していくとですね、よくこの言葉出てきますのでね、非常にこれ重要なポイントを含んだ言葉ですので、今日はぜひご紹介できればというふうに思いますね。課長さんというのは一般的に言うとマネージャーですね。でじゃあ一方部長さんは何かというとマネージャーオブマネージャーなんですね。マネージャーを通してマネジメントしていくというのが実は部長さんのお仕事ということなんですね。すなわち課長さんはマネージャーですから別の言葉で言うとですね、ビジネスパーソンとして一人前だということなんですね。ですからすなわち卒業試験ということなんですね。一方で部長さんはマネージャーを通してマネジメントしていくということですから、言ってみれば経営者の入り口にいるということなんですね。ですから入学試験という表現になっているということなんですね。すなわちね、課長と部長の役割の間にはすごく大きな川があってですね、この川をしっかり乗り越えていくというのがビジネスパーソンとしてのキャリアパスということになりますね。案外ですね、課長から部長になる時っていうのはですね、特にこういった動機づけがないままに部長さんになられる方が案外いらっしゃいますのでね、とすると課長と部長との違いというのがなかなか理解ができずにお仕事をされてらっしゃる方っていうのが多いかと思うんですけども、今日はですね、少し具体的にじゃあこういう違いがあるんですよというようなところをご案内できればと思いますね。課長の役割部長の役割ということでですね、ちょっと対比しながらご紹介をさせていただければと思いますね。例えば課長さんの役割ということでいうと、組織を見るときにですね、一人一人のメンバー個で見ていくというやり方をしていきますけれども、部長さんの場合はですね、組織を集合体で見ていくということですね。ですから組織体としてどうやって動かしていくのかということを常に配慮しながらやっていくということですね。あるいは課長さんの役割としては個で見ていくわけですから、一人一人の感情に配慮するということも一つ重要なポイントになってくるわけですが、部長さんはですね、今度は合理性ですね、合理的に物事を成し遂げるといったところをよりどころにしていくということがあります。そしてまた課長さんの役割ですけれども、メンバーを育成する、一人一人のスキルアップ、こういったところを意識をしていくわけですが、一方で今度はじゃあ部長さんはどうなのかというとですね、人材ポートフォリオ、こんなところをマネージメントするというところに配慮をしていくということでございます。それから今度は時間軸の話なんですけれども、課長さんはですね、だいたい半年から1年単位で物事を見るというふうに言われています。一方で部長さんはですね、3年単位、よく中期経営計画なんていうのは3年単位で作りますけれども、3年単位で物事を見ていくというふうに言われているということです。で最後なんですけども、課長さんは職場の業績を達成する、自分の部門の業績をまず達成をするということをミッションとしているわけですが、一方部長さんはですね、その元となる戦略、これを実現をしていくというふうになりますということですね。分かりやすいようにですね、それぞれ代表しながらご案内をしてまいりましたけれども、やはり重要なのはですね、課長の役割であるとしてもですね、常に上を目指しつつ部長に求められる役割ということを意識をしながらですね、果たしていくと、役割を果たしていくということですね。課長さんであってもね。で今度は逆に部長さんの場合はですね、今度は経営者を視野に入れながらより高い視座で、より広い視野でマネジメントしていくと、そんなところが求められているというふうに言ってよろしいかと思います。以上、課長は卒業試験、部長は入学試験ということで情報提供させていただきました。